思うんですけど行ったとしても誰もいないっていうようなこともありますし実は会社がいち早くテレワーク100%との方針を決めたため入社以来出社したのはわずか10日しかも早田さん入社2年目2年間で10日ですよそりゃあ会社も恋しくなるはずですじゃあいただきます 緊急事態宣言が解除された後も出社するのは月に1度程度おかげで料理の腕は上がったそうですが入社以来ランチはこの部屋でいつも1人そんな早田さんの入社以来11日目の出社に同行させていただきました <laughs> 入社2年目の早田さんにフィルンが来た <laughs> さんの勤務先は千葉県習志野市にあるカスタマーサービス部門今期新人採用がなかったため今も会社で一番の若手この日は先輩の池田さんと二人で半期に一度の棚卸し作業で電源数が9個ですね 棚卸しって社会人の間では面倒な作業の代表のように言われますよね。でも早田さん、この棚卸しが大好き。なんてかって？大好きな自動車部品を直接目で見て触れられるから。じゃどうぞ。テレワーク好きの早田さんにとっては貴重な思い描いていた社会人の時間。<laughs> <laughs> ネジからエンジンまでおよそ7万アイテム800万個もの部品を前にワクワクしてるんですってエアコンの部品の位置なんですけどもこのような形でちょっとサービスが付いた結果えっと品番が B の912 036幼い頃はアメリカで生活していた早田さん趣味の車と語学を活かせる現場で働きたいと外資系のこの会社へ 同期の多くが営業やショールームなど花形と呼ばれる部署を希望する中早田さんが希望したのがこの部品物流化そこには自動車に対する彼なりのこんな考えがありましたやっぱり車の会社っていうと営業のイメージが強いみたいなところはあると思うんですよね。 営業っってていうううのは買ってもらうこととがゴールだと思うんですよ、まあ、お客さんからしたら買った時点がスタート始まりに過ぎないでそこからどれだけこういいカスタマーサービスで提供できるかっていうやっぱりそこは重要なポイントだなと車をずっと大切にしてほしいだからこそお客様が困った時の助けとなるこの部署で働きたかったそうです どんな小さな部品一つが欠けても車は走れませんもんね、はい、さあお待ちかねのランチタイム早速いただきますかと思いきや開いたのはパソコン <laughs> あこんんにちはは島ですあさちに実は早田さん 会社主催のオンラインランチ会に参加するんです聞けば100テレワーク制を導入し1年半以上が経過した今年10月社員同士の交流を取り戻そうとの声から始まった取り組みちなみにパソコンを開くまで誰とランチするかわからないシャッフル形式社長や役員も参加しているそうで若手にとってはちょっとドキドキ。 分かりました。じゃあよろしくお願いしますしお願いします,ししますえっとじゃあまず自己紹介からでいいですかねじゃあお願いしますはいあの早田と申します、えー、っとちなみに顔見知りは同期の石井さんのみ、えー、皆さん先輩方はみんな初めましてあっすみません <laughs> <laughs> ここで技術部の重鎮豊さ,豊さんが合流。すいません、ちょっと入り直したりとかしててごめんなさいね。<あ>もう皆さん全然ご飯食べてる雰囲気がないんで、全然。待ってました、待ってました。はい、ごめんなさい、食べましょう。<laughs> はい、いただきます。みんな揃ったところでやっとのことでランチタイム。今日はちょっと皆さんとなんか食事すると思ったんで。皆さん何食べるんだろう？ 早田さんが話の口火を切りました。僕はですね、あの自宅の近所のお米屋さんがやってるおじ<ー>いです。ウーバーイーツしましたカレーを。ウーバーイーツってなんか今時っぽくていいね。<laughs> 早田さんやっと笑顔。少し緊張がほぐれたかな？そんな早田さんこの日のサラメシは。 牛肉コロッケサンドとカツサンドかなり肉々しい感じですが実はこれ先輩たちの話に集中できるようワンハンドで食べられるものをチョイスしたんですって考えてる確かにワンハンドオンライン向き早田さんも石井さんも最初ずっとリモートワークですか入社してから。 そうですね。やっぱり自分が扱ってる、まあ、例えば部品とかも、現物を見ずに、うん、冒頭だけで、品番だけでもう教えられるので、イメージもやっぱりつきづらいですし。そうですよね。多分、周りの人たちもみんな、なんかこんなの初めてだからどうしたらいいんだろうって、<laughs> みんなすごい気を使ってくれてたなって思います。はい。うん。そうだね。お子さんが、お,お、お子さんが映ってる。<laughs> 来る予定じゃなかったんですけど、という感じ。ごめんなさい。リモートあるあるってやつですね。在宅ならではですね。本当にごめんなさい。今日五時間だと思ってたんですけど。<laughs> 入社から一年八ヶ月。早田さん、ようやく他部署の先輩方とランチを共にすることができました。この企画、好評につき、しばらく続くそうです。会社も試行錯誤、新入社員も。 リモートでつながるサラメシごちそうさまでした